はいどうも、ヒョドルです。デジモンストーリーサイバースルースハッカーズメモリー続きをやりたいと思います。ですね、アトラーカブテリモンのレベルが順調に上がりまして、こちらですね、進化ができるようになったので、まずは進化させたいと思います。まあもう先はほぼ分かってるんだけどね。これ多分ヘラクルカブテリモンだと思います。じゃじゃん。うん、そうですよね。やっぱね、虫っていいんだよね。これなんかだいぶ前にありましたね、ヘラクルカブテリモンのとグランクワガーモンがこうバトルするみたいな。あ、そうだ、コストオーバーしちゃうんでジオグレーモンしれっと入れといたんだけど、これ抜かないとダメだ。で、ヘラクルカブテリモンはさすがにもう、あ、まだあるんだこれ。あ、すごい。あ、けど才能が2足りない。あー、残念。そっかー、これにしたいので、そうね、ちょっと一旦戻すか。じゃあオークアモンあたりに戻しちゃいましょう。そんでまあ才能40超えたんで、これで、またヘラクルカブテリモンを目指す感じにしますかね。ちょっと残念ながらしょうがない。で、じゃあジオグレーモン入れとこう。これはもう完全にレベル上げて適当に進化させるためだけに入れてるような感じです。サイスルでもね、図鑑埋めたんで、できれば図鑑をコンプリートしたいなと思ってる感じです。まあやり込み始めてからでもね、すぐカバーはできるんだけど、ちまちま埋めていきたいなって感じですね。呪いの、なんていうんだこれ、土音でいいのかな。耳にしたものは呪われてしまうと噂の呪いの土音をアンダークーロンで聞いてしまったの。呪いなんて信じていないけど、あの音を止めてほしいわ。もうオカルト版。これはあいつらが出てくるんじゃないのか。あれ、なんか名前なんて読むんだろう。何さん、あれ。アンダークーロンでの出来事です。聞くと呪いにかかるという噂の土音を聞いてしまって。土音か。もちろん呪いなんて信じていませんけど、なんだか気持ちが悪くて。土音って何なんですかね。なんか土だから、木槌を叩く音みたいな感じかな。ちょっとよくわかんない。はい、毎日夜中になるとアンダークーロンレベル4で釘を打つような音がするんです。やっぱそうだよね、ハンマー的な感じですね。ええ、アンダークーロンレベル4の中でしか聞こえません。何度も土音を聞いてしまってから体調が優れなくてよく眠れないんです。それなんかプラシーボ的な感じじゃないの。私の気のせいならいいんですが、寝不足で具合が悪くて。ですから土音の原因を突き止めてやめさせてほしいんです。ええ、私もハッカーの誰かがいたずらでやっていると考えもしましたけど、実際に呪いにかかってしまったという人もいるみたいで気持ち悪いです。ええ、ちょっと過敏になっているのかも。でも体調不良は事実です。はい、よろしくお願いします。原因を突き止めてやめさせてください。まずはアンダークーロンレベル4で聞き込みをしてみよう。今回はオカルトネタだけど、オカルト研究部の皆さんは出てこないのかな。アンダークーロンレベル4はラビットサークルのテリトリーですね。前もちょっとね、お邪魔したことがありますね。さーっと抜けていって。さて、あ、なんかびっくりマークすぐそこについてますね。聞いたことあるみたいな感じかな。土音の呪いですって、ふふふ。聞いたわ、確かにこの耳で。反狂乱の女、怖い。あははは、詳しいことを聞きたい。私を見ればわかるんじゃないの。ほら、普通じゃないでしょ。もう呪われてるんだものね。あはは、呪いの土音を聞いてしまったらその呪いにかかってしまうの、わかる。思い込み、うるさい。もうあんたに話すことなんかない。あら、終わっちゃった。これどこだろうね。ちょっともうちょっと手がかりを探してうろうろ。あ、いたね。こんにちは。あー、呪いの土音の話ね。今オカルト版で盛り上がってるみたい。私も音を聞いたけど、あれが何の呪いになるのって感じだった。
工事か何かやってるみたいな音だったわね。電脳空間で本当に工事なんてやってるわけないけど。でも音を聞いたのは確かよ。じゃあこのまま奥に行けば次の手がかりあるかな。開始だ。お、いた、もう一人。呪いの土音について知ってることを教えてくれって。あの噂を信じてるんだ。くく笑えるぜ。確かに呪いにかかったってやつもいるけど、そんなものは気の持ちようだろ。呪いを信じたやつがそう思い込んで勝手に追い詰められてんだよ。それが呪いのメカニズムってやつだ。炎上させるよりも立ちが悪いぜ。まあそういう考え方もやっぱり出てきますよね。オチはどうなんだろうな、これ。まあちょっとこうお化けっぽいデジモンが絡んでくるのかなって感じはしますけど、ちょっとねまだわかんないですね。やはりあの様子がおかしい、ハッカーが怪しい。もう一度話を聞いてみよう。お、なるほど、そうなるのか。じゃあちょっともう一回行ってみます。お前だ、しつこいわね。話すことなんかないって言ってるでしょ。でもそうね、分かったわ。人の不幸につけ込むのが楽しいんだ。あは、土音を聞いた場所はこの奥よ。あなたもあの呪いの土音を聞いて呪われればいいわ。あは、あははは。怖い。どうやら音が発生しているのは確かのよう、確かなようだ。教わった場所へ行ってみよう。この奥。あのリフト上がった宝箱があるあたりとかですかね。この奥って、あれ？ん？どっち？こっち？奥ってそのまんま奥のエリアのことでしたね。お、音がした、今。本当に土音のような音が聞こえる。たちの悪いハッカーのいたずらか、何らかのバグか、原因を突き止めよう。オッケー、行ってみよう。あ、なんか宝箱があるんだろうな。っていうかあれ、ズドモンじゃない、あれ。奥にチラッと見えましたけど、土音まんマジ、まあいや、まあそうだけどさみたいな。まあちょっとナビット君が押してみますね。呪いもクソもない、ただのハンマー持ったデジモンじゃねえか。もうなんで直したんだよ、嬉しくなんかないんだからね。ツンデレかよ。マスティモンメダル、はい、ありがとう。から僕開けとこう。フレアガードデラックス、はい。お前かあのデジモンは人間、見られてしまったか。何こそこそ何やってんの。誰かに見られたらダメだと言われていたのに、見つかってしまったか。お、裏で糸を引いてる人物がいる。だが見られたことをなかったことにすれば何も問題はない。なかなか好戦的だなこいつ。今見たことは全部忘れてもらうぞ。まずは話し合ってもいいよ。ほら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 、ワンパンかな。ワンパンまではさすがに無理か。しゃ、ワンターンキルですね。ズドモンの必殺技を見れなかったけど残念。あれ、オークアモンもう進化できるんじゃねえか、もしかして。あ、いや無理か、ヘラクルカブテリモンだもんな。50ぐらいまで上げないとダメだ。なんでことだ、見られてしまったからには報酬はもらえないし、負けてしまってはもうダメだな。まあまあ、とりあえず事情を話してみなさいよ。誰かに頼まれてやってたのかって。そうだよ、人間から頼まれたんだ。毎日夜中になったら大きな土音を立てろと言われたんだよ。得意なことで報酬を得られるのだから喜んで引き受けたんだ。でも誰かに見られたら報酬は払わないって。だから見られないように頑張ってたんだ。呪い？その言葉の意味がわからないな。そう、頼んできたのは女の人だった。まあ報酬欲しさなら仕方がないね。報酬欲しさでやったのは間違いない。でもこれからどうすればいいんだ。見たことを黙っていてくれたらこのまま続けるのだが。なんか純粋やなこいつは。わかった、また痛い目に遭うのはごめんだ。
報酬は惜しいけれど仕方がないな。君も報酬が欲しいだろうからね、おとなしく辞めることにするよ。聞き分けもいい。なんか何なんだこれ。この後日談次第ですかね。そう、ズドモンっていうデジモンが土音の正体だったのね。それを聞いてちょっとだけ安心したわ。まだ完全に安心できていない理由ですか？痛いところをついてきますね。私はもともとオカルト版にいたの。そこで板のリーダーに恋をしてしまって、ある女性もリーダーに思いを寄せていて、リーダーの奪い合いになってしまったの。ええ、みっともない話よね。それで結果的には私がリーダーとお付き合いすることになったの。それまでもその彼女とのいがみ合いはいくつかあったのだけど。ええ、その通りよ。私に呪いをかけると言って息巻いていたらしいの。でもね、人を呪わば穴二つって言ってね。怨念に身を任せた彼女はおかしくなってしまったって噂を聞いたわ。さっき言った反狂乱の女がその争った女だったのかな。え、彼女と会ったの？そう、かわいそうなことになっていたのね。呪いの噂を広めるために自らが呪いにかかってしまったのでしょう。はじめは彼女とはとても仲が良かったわ。だから同情というよりも申し訳ない気持ちね。考えるとそれが私の体調不良の原因だったのかも。気がかりだったんですね。そうね、終わったことをとやかく言うのも自分を縛る呪縛になってしまうわね。最初からこの話をすればよかったのかしら。でも私は彼女を疑いたくなかったから。おかげで助かったわ。ええ、彼女のことは私の方で何とかするわ。解決してくれてありがとう。なんかこう、まあ歯切れが悪いっちゃ悪いんだけど、なんすかね、このまあそういうことあるよね感というか、まあ悪くない話でしたね。ここでのトレーニングだけで頑張れ頑張れ。セイバーハックももね、連れて行ってあげたい気持ちはあるんだけどね。というわけで、はい、クリアと。じゃあ次ですね、ナノモン博士の新たなる挑戦、これいってみましょうか。私トゲモン、体が熱くてフラフラするの、もしかして悪い病気にかかったのかも。誰か私の病気を治して。トゲモン大丈夫？誰か助けてあげて。すごい人望が熱いね。それでナノモン博士か。病気にかかってしまったデジモンからの依頼のようだ。依頼主のところに行ってみよう。ナノモンのね、話はね、サイスルでもあった気がするな。なんか薬の研究みたいな。お兄さんこっちこっち、けほっこほっこほ。風邪気味だね。あー、かわいそうな顔してる。うん、大丈夫。心配してくれてありがとう。あと依頼を引き受けてくれてありがとう。最近体がすごく熱くて悪い病気にかかったみたい。きっと悪いウイルスに感染したんだわ。お兄さんってハッカーよね。ってことはこの世界のウイルスにも詳しいんでしょ。お兄さんのようなハッカーなら私の体の中で悪さしてるウイルスを追い出せるかもしれない。試しにやってみて。私の病気を治してほしいの、お願い。じゃあなんかトゲモンのなんか、お兄さんどう、ウイルスやっつけてくれた？あら、やっつけられない。そう、ウイルスの正体も治療法もわからないのね。けほっこほ。このままだと私死んじゃうかも。こう、トゲモンの体調は悪くなる一方だ。大量のデジモンを管理している闇マーケットの売人なら対処法を知っているかもしれない。デジマーケットで聞き込みをしてみよう。なるほどね。こんにちは。デジモンの病気を治したいだと？やめとけよ、面倒だし金かかるだけだって。そういうのはギリギリまで値下げしてさっさと売り飛ばすのが一番だぞ。雑なブローカー。俺別にブローカーじゃねえんだけどな。へえ、デジモンが病気になったのか。ちなみにどんな症状なんだい？なるほどね。そりゃおそらくタチの悪い伝染病だな。ずいぶん前だがデジマーケットでも大流行したことがあってな。いや、あの時は大変だったぜ。ナノモン博士がいなかったら大勢のデジモンが死んでただろうな。ナノモン博士っていうのはデジモンを思った薬を作っている偉い先生さ。デジマーケットで大流行した病もナノモン先生の新薬のおかげであっという間に収まったのさ。ナノモン博士の新薬が欲しいって？
それなら博士に会いに行くといい。博士は今薬の材料を集めるためにこの URL にいるはずだ。ナノモン博士の採取場の URL を手に入れた。ナノモン博士に会ったらよろしく言っといてくれ。それじゃあな。ナノモン博士ならトゲモンを治す薬を作れるかもしれない。会いに行ってみよう。あ、ここの話なくなっちゃった。そういうケースってたまにあるよね。この間うちのデジモンもさ、可愛いデジモンに一目惚れして恋の病にかかっちゃったんだよねって、そういう話じゃない。じゃあ他当たってちょうだい。デジモンも恋の病にかかるんだね。ナノモン博士の採取場をじゃあ行ってみましょうかね。結構広い。あ、なんかここナノモン博士がいるはずだ。ナノモン博士を探して相談しよう。なんか来たことある？これもしかして。そういうわけじゃない。なんか道出すところでなんか似たようなところありましたね。気づいたら消される系のやつかな。勘のいいガキは嫌いだよ。なんだっけな、なんかテストサボってる。なんかそのお、またズドモンだ。最近よく会いますね。テストサボってなんかあの一人のね子にこう回答させてたやつなんとかなったね。がなんかこんな感じだったような。違ったっけな。なんかあの頃やったどっかがこんな感じでした。あ、ちょっと待って。 What is them? 古いっつってね。ちょっとデジラボ行ってこよう。進化させます。行ってみよう。アイスデビモンは進化させます。これなんだろうね、ダゴモンとかな気がすんだよな。なんか頭の形がねそんな気がするんですよ。モリモンのタコみたいな。あ、やっぱりダゴモンだ。これ懐かしいな。まあ、俺あのダゴモンよりマリンデビモンの方が好きなんですけどね。マリンデビモンめっちゃかっこいいんだよ。まあまあ、けどこれも多分墓メモからですよね。まあそんなもんか。メガシードラモンとかはまだですね。これね、どっちかにしようかなって思ってます。レベル55でこいつにしてみてもいいかな。はい、それではジオグレーモン進化させます。これなんだっけな、これなんかね、サイボーグ化したグレーモンみたいな、頭ちっちゃいグレーモンみたいなやつなはず。なんだっけな、ちょっと名前忘れたけど。そう、腕が10のね。ライズグレーモン、それだ。前使ってましたね、これ。で、シャイングレイモンとかにね、確かなるんですよ。これかな。残念ながら才能がないんだよね、かわいそうにね。どうしよっかな。もう戻しちゃってもいいような気もするんだよな。才能8でしょう。まあ一応レベル上げとくか。まあちょっとね悩ましいんだけど。けど、ね、一時的に抜いたんだよな、あれ。オークアモンね。はい、オークアモンのレベル上げて、進化をさせます。ダゴモンも育てる。メガシードラモンももうちょい。あしまった。これワクチンいねえじゃん。わお、これあんまよくねえな。プラチナヌメモン一回。いやーけどなー、こいつマジバカになんないんだよね。このブレイクフィールドとかすげえ覚えるんですよ。割とバカになんない、マジで。10でしょう。これちょっときついな。しゃあない。オークアモン一回抜くか、じゃあ。で、ジャスティモン入れちゃおうかな。まあ、究極体はレベル80になったら、なんだっけ、技全部覚えるんで、そこで退化させる予定で、レベルというか、まあ、育てていってますね。よし、それじゃちょっとナノモン先生に会いに行ってきましょう。お、まだ先があるね。
いやちょっと適当にブラブラしてナノモン先生あの奥にはいそうですね。行ってみましょう。はい、道が開通しました。この奥にいるかな。お、いますね。またちょっとぐるっとパズル解いていかなきゃいけないっぽいですが、じゃあちょっと頑張ってみたいと思います。ナノモン先生。ん、誰だい君は。私はナノモン。みんなからはナノモン先生じゃなくて博士だったわナノモン博士と呼ばれて親しまれているよ。私は今知っての通り薬の材料を集めて忙しいんだ。ようなら手短に頼むよ。なんと例の流行り病で苦しんでいる患者がまだいたのか。なるほど。では私の新薬を投与してあげよう。ふふ、これは願ってもない機会が舞い込んできたようだな。新薬の実験台にする気だなお前。実は先日流行り病の薬をパワーアップさせた新薬の開発に成功したのだ。被験者が見つからず困っていたが、新薬の効果を試すいい機会だ。その苦しんでいる患者に私が直々に新薬を投与してあげよう。お代は不要だよ。さあ患者の元へ急ごう。この新薬はあれじゃないかな、黄色いヒョードルが素材集めてこう完成したやつとかそういう感じじゃないかな。なんかそういうね、依頼というかまあ依頼があったような気がするんだよな。これはまずいな。今すぐ新薬を投与しなければ患者の命が危うい。本当ですか。ポケモン、この薬を飲むといい。さあ口を開けてそのまま一気に飲むのだ。なんかちょっとこう怪しいんだよね、マッド感が若干漏れてる感じ。ポケモン、調子はどうだい。うー、はい、少し気分が良くなってきました。でもあれ、頭がクラクラします。体も熱くて、うー、変な感じ。ほらやっぱり、うわー、暴れ始めちゃうのかな。やっぱり患者が暴れ出したぞ。まるで酩酊しているような暴れっぷりだ。お前の新薬のせいじゃねえのか。ぐるるぎゃー、怖い怖い怖い。か、患者との意思の疎通は不可能のようだ。君、患者の暴走を止めてくれ。マジ自業自得っていうか、マジクソ野郎だなあいつ。あ、一応ナノモン博士もちゃんと戦うんだ。ほらほら、これはカオスドラモンでワンパンかな。ワンパンまではさすがに無理かな。どうだろう、デストロイドハーケン。おお、いいダメージ。しかも毒。喜んでるわナノモン博士ナノモン博士、患者ボコって喜んじゃダメだよキュー。患者の暴走は収まったようだな。そこの君、よくやった。はあ、一時はどうなることかと思った。ふう。ごほん。しかし患者は横たわったまま立ち上がる気配がないな。さてどうするべきか。いやまあ解放してあげた方がよくない。まあ、ちょっとトゲが危ないけど。ハッカーさん、私は一体。そうだったの。私、お薬を飲んだ後暴走してしまったのね。迷惑をかけてごめんなさい。助けてくれてありがとう。いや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 、そこはナノモン博士に切れるところだよ。トゲモン、調子はどうだい。先ほどは新薬の副作用で酩酊状態に陥ったようだが。そうね、体も軽いし咳も収まったわ。それにすごく気分もいいの。私、さっきまでハッカーさんと戦ってたらしいけど、まだまだ力が湧いてくるわ。私、この力を解放したい。えい、リリモンだ。やっぱり進化した。すげえ。ふう、気持ちよかった。ってあれ、私の体ちょっと変わってる。まさか私、トゲモンからリリモンに進化しちゃった。ふむ、私の開発した新薬には被験者を進化させるという副作用もあるようだな。素晴らしい、実に素晴らしい。それ副作用言うんか。副作用の暴走を抑えるためにもう少し調整が必要ではあるが、この新薬でより多くのデジモンが救えるはずだ。さて、被験者の病気も完治したようだし、私はこれで失礼するよ。それではな。ナノモン博士、ありがとうございました。いや、
マジ結果オーライだけどさ、だいぶ危ないよあの人。ハッカーさんも本当にありがとう。あなたのおかげで本当に助かったわ。助けてくれたお礼に私の力をいつでも貸してあげるわ。困った時はいつでも頼ってね。ふふ、約束よ。おお、なんか、お、リリモンを一部の依頼で連れて行けるようになりました。すごい。あ、へえ、そんなのあるんだ。これ要はあれだよね、ドミネーションとか、あと何、なんだっけ、エリア争奪戦とかで連れて行けるってことなのかな。すげえ、本当サンキューな。おー、パイルボルケーモン、パイルボルケーモンはね、結構ね、そう、君の努力の成果だよ。活躍ね、ぼちぼちしてくれてますよね。あ、けどね、もうちょっと時間があれなんだよね。これ依頼進めるとまた話進んじゃいかねないので、一旦ここで切りたいと思います。それではまた次回、きっと話が動き出すだろうということで、こう動きたいって感じですね。それではまた次回よろしくお願いします。どうもありがとうございました。